興味を持っていただいて、ぜひこの奥渋島を感じてほしいです。高品質なブドウの生産に必要な三大要素が揃った地域です。今金町の大自然の恵みを存分に感じてもらいたいです。あの芳醇な香りとシャキシャキした歯ごたえがとても特徴があります。ということで、そういったダメージも非常に少なくです、美しいナマコが出来上がります。よりもやっぱり5年目はやっぱりさすがおいしいね、うん、実は現れた私は本当に嬉しかったです。女性の方にもすっきりまろやかで飲みやすい仕上がりになってます。消費者のおいしいねという一言を糧に仕事をしています。国家に少なからずあると思うんで、それをちょっと感じていただければと思っております。食文化とか環境っていうのを守ったり作り上げたりできたらいいなと思いますね。